自分一人やろ、しかも。欲しい漫画一暗黒だったら友達になるためにね、それしかないんで。それで失敗するならもうやめとこう。確かに。失敗するのでやめたらいいね。ありがとう。その心配はない。しまった。心配っていうか。その心配って暗黒のする心配。どうぞ、こんにちは、ハッピーレンズです。今日は私からとしてありがとうございました。今回は野田さんの曲を4曲ほど歌いたいと思いますが、よろしくお願いします。気づいた方もおられると思いますが、みんなお揃いの T シャツを作ってまいりました。はりきりです。はりきりです。そして今日はこれご紹介させていただきたいと思いますけど、演奏してくれます、私の出身水間町、ねの近く筑後地方でですね活動しております小中高校生のでいるのかな、の子供バンドが今日ここで多分ねこの吉本ゴールデン劇場も始まって、初だと思いますね、子供のバンドが登場するっていうのは、そのバンドを、紹介するんですけども、その前に、そのハッピーフレンズの、指揮していらっしゃいます、小学校の先生をされてます福井先生をご紹介したいと思います。福井先生いらっしゃいますか？はい、福井先生でございます。どうもこんにちは。私と同じ筑後地方のですよねございますけど、ハッピーフレンズの、今ずっと指揮してくださっている、小学校の先生でございますけど、ちょっとハッピーフレンズのことをご紹介していただけたらと思うんですけど、5、6年前からですね、音楽始めたんだけど、僕は子供と遊ぶのが大好きで、いろいろ工作とかいろいろやってるんだけど、ちょっとギターが弾けるもんですからね、子供が教えてほしいって言うから、ちょっとそれで始めたんですよ。ただ今ではもう十何人かのねバンドになって、十何人こんなところまで呼んでいただきまして本当にありがとうございます。実はですね、そのハッピーフレンズっていう、バンドはよく僕が筑後地方でコンサートやる時も応援に来てくれたりとか、してて、なんと僕の曲とかもねカバーして演奏してくれたりしてて、とっても嬉しかったですね。自分の曲をコピーしてやってくれてるっていう姿に感動しまして、もう福井先生ともずいぶん前に知り合いになってよくコンサートに来ていただいて、何か一緒にこう楽しいステージできたらいいなっていうことで、今日ここで、初、吉本ゴールデン劇場始まって以来の初のですね、子供キッズバンドのがここで披露してもらうんですけど、じゃあちょっとお呼びしましょうか。ですね、ちょっと一つだけね、はい、小学生だけのバンドとかね、いろいろこう書いてあって、実は小学生で始めたんですけどね、今はもう中学生になったり高校生になったりしてるんですよ。それで、小中学生の、バンドということで、年齢は秘密ですけど。秘密ですかじゃあみんないいですか？はい、いいですか？ハッピーフレンズのみんなどうぞ。じゃあ拍手お願いします。さあ続々と今日は全部で何人なんですか？10人？10人？9人9人編成で今日はお届け、しますけどね、 T シャツもちゃんと揃えております。今日のためにハッピーフレンズ緊張してますか？今日は久留米の方から一緒にね車で来たんです。僕が、みんなが集まってるところまで迎えに行って一緒にここまではるばる博多までやってきたんですけども、もうみんな今日の舞台のために、いつも週末土曜日に、稽古場に集まって練習に練習を重ねて今日素晴らしい演奏を聴かせてもらえるんでしょうか？はいだそうです。いや頑張りますよ今日は。どうぞどうぞ。はじめましておさむと申します。よろしくお願いします。おさむさんです。もう本当私の方がね福井なんですけどね。私の方が福井先生なんですけどね。つまんない情報言いました。もう本当にでも皆さん本番前からですね袖の方で大丈夫かしら大丈夫かしらみたいな言ってましたよ。初めてなんですかこういう人前でやるのは。
何回か結構ね筑後地方でははい久留米の水の祭典とかはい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 いろんなお祭りにはいたまに出演したりとかしてはいるんですよ。でもこういうここ吉本ボールデン博多とかで福岡でやるのも多分初めてはいはい初めてなんですよ。じゃあ今日お母さんとか来てる？来てない晴れの舞台にちゃんと剣打ってって言っとったろうが。綺麗とか言わんとそういうことはパートで忙しいよねいやいやいや冗談冗談でせっかくなんでねもう今日は楽しんで帰ってほしいと思いますはいご準備の方大丈夫ですか？大丈夫ですか？もうちょっとですか？なんか福井先生がねなんか話しかけてますけど僕が見るとねもうセクハラにしか見えませんけどねなんでや。大丈夫ですか？いいですか？もうみんな歌う前の方は歌うのかな。サックスもいてサックスもありますね。はいはい彼女がリードボーカルなんですかね。そうなんですよ。もうねだから5年ぐらい前からコンサートとかも来てくれて、その頃はみんな小学生だったんですけど、はいはいもうねだから高校生になった子もいますけど。5年間ですか？そうなんですよ。すごいな。じゃあ一番最初からいる子いるのかな？一番後ろで5年間。野田さん好き？大きな声で。大好きです。本当に？どこが？顔？それは嘘やな。音楽センスとか言えやそこ。久しぶりに言われました。久しぶりってまた。いやいや。ということでねもう準備万端なんで。はいそれでは参りましょうか。ハッピーフレンズ。ハッピーフレンズじゃあ頑張ってください。どうぞ拍手お願いします。今日は、出させていただいてありがとうございました。この曲は、いつもライブとかやる時の最初に歌う曲で、定番になっております。で次の曲は、
30年くらい前にヒットした名残雪で知っている方も多いと思いますが、大好きな曲なので聴いてください。野田さんから私たちだけのために作ってくれたハッピーフレンズのテーマ曲です。とても私たちも気に入って4月から練習してきたんで大好きで、はい、練習したんで聴いてください。この街に吹く風に
野田さんの曲で、この砂漠の動物園は2年ぐらい前から練習し始めた曲で、野田さんのライブとか行ってる時にいい曲だなと思って練習し始めたんですよ。でしっかり押したらでしっかり押したら電気のパッとつく。で野田さんに野田さんにはかなわないと思うんですけど、全然ダメですけど、練習したんで、はい、聴いてください。
ありがとうございました。皆様大きな拍手してください。いやお前から悪い言うてくれんとわからんやんお兄ちゃんも。どうだった出来栄えの方は。全員でせーの言えんよね迷ったどうやったじゃあちょっと聞いてみましょう。近いでどうやった？ちょっと失敗したけど、まあよかった。自信なさそうに。いやそれじゃ僕の目を見てくれませんね。親に言われてます？知らない人と目を合わせるなんて。大丈夫ですか？耳のことですよ。ありがとうございます。最後にもう一度大きな拍手お願いします。ありがとうございました。いや可愛かったよ。友達でいようですからね。野田さんに勝っとった。野田さんも今練習しとった袖で。ちょっと気持ち悪いですけど、ちょっとしばらく僕のですねちょっとつなぎでね楽しんでもらいたいと思いますけども、フレンズの方でございます。あやちゃんは明日でいくつになるんですか？多分14です。多分14。本当しかった。13。間違いないですか？13だそうです。はい。13。なんかね、僕の知り合いがモンゴルの方に行った時にネパールのおじいさんにおいくつですかって言ったら、多分ってわからないそうなんですよね。なんか暦がないから多分70かなとかね。でも見たらもう100歳近いそうなんですけど、13歳。はい。あやちゃんね。そしてお名前は山田です。山田です。山田、下のお名前はマリーです。山田マリーです。マリーいいよね。マリー小さくいいね。山田マリーいいよ。小さくしない。マリーちゃん。マリー。今あさってでいくつですか10です。10歳だそうです。僕が小学生中学生の頃は漫画家シンガーソングライターかお坊さんになりたかったんですけど、あやちゃんの目標は何でしょうか？ギタリストになることです。オーケー、ギタリストになることです。そうです。頑張ってください。きっとなれます。頑張れば大丈夫です。それではマリーちゃん。まだよくは決まってないんですけど、一応劇とかする人になりたい。何をする？劇？主役ですかそれは？いやまあ最初は脇役でもできるだけ主役がいいですね。主役がね、できるだけ。今あやちゃんは、ハッピーグランってバンドとかやってるけど、君は何かやってるの今？あんまり芝居の勉強とか。今コーラスとかやってます。やってるそうです。楽しみですね。それではそんなお二人、あやちゃんとマリーちゃん、今日初めて2人だからちょっとまずお友達になりましょうね。握手して。握手ね。もう2人はお友達ですね。友達。早いよお友達。それではそんなお二人、どうしようかな。明るい曲を今から作りたいと思いますけども、明るい曲と暗い曲どっちがいいですか？どっちがいい？明るい曲がいいそうです。わかりました。それでは皆さんが言ってくださった夢、そしてトムヤンくん、そして歌、そしてビールが飲みたいな、そして旅、そして友達野田さん。忘れそうになったらこっちに寝で相手して。それでは、明日誕生日として明後日誕生日のお二人もうお友達です。じゃあ曲のタイトルはあやちゃんまりちゃんお友達。そのタイトルお願いします。